はい、皆さんこんにちは。今回はですね、ダリオ・アルジェントを含む話なんですけれども、ホラーの基礎12本ということでですね、こちらはですね、2020年12月26日付のですね、テクムンドというサイトなんですが、これブラジルなんですよね。ブラジルでの、ホラーの基礎ということで、まあ見ておくべきホラーの、基礎的な、作品12本ということが、まあ紹介記事という形で載っていましたので、ちょっとそれをですね、題材にですね、お話をしてみたいと思います。ということで、まあなんか年末恒例と言いますかね、今までの中で、まあ、基礎的なところでどんな映画を見たらいいのだろうかなということで、まあ、まあ、基礎的な話といいますかね、入門者編という話ですので、もう、マニアの方はね、釈迦に説法だと思いますので、あんまりこう、面白くないといいますかね、いうことかと思いますけれどもですね、なんかこうね、アルジェント研究会チャンネルというのは、どちらかというと、マニアにね、マニアックに内容になる傾向がありますのでね、まあ、たまにはですね、こう、すごくね、基本的なところからお話ししてみたいなということでですね、すごく噛み砕いた話になると思いますけれども、まあ、ご容赦いただきたいと思います。こんなことをたくさん知ってるかな、こんなことを当然知ってるっていう方がね、大部分だと思うんですけれども、まあ本当にこれはまあベーシック編といいますかね、そんな形にしたいと思います。ということで、クラシックエッセンシャルズというタイトルにしてみましたので、まあなんつうか予備校のね、授業であれば、こう、初級編といいますかね、こう、春季講習みたいなところだと思うんですけどもね、まあ、そんな形でですね、お話ししてみたいと思います。ということでですね、このブラジルということですので、あくまでもちょっと日本でとかアメリカとか、まあ、イタリアとかとのですね、12本と、ちょっと微妙に違うのかなという感じもしますし、まあ、大体共通してるかなというところもありますけれどもね、まあ、そんなところで、こう、挙げられている12本をね、順番にご紹介していきたいと思います。中身によってはね、まあ、さらっという形になるかと思いますけど、まずですね、12本挙げられていたんですけど、まあ、ちょっと1本ずついきますけど、まず1本目がですね、ホラーの基礎ということで、エクソシストですね、1973年ということで、まあ、これは見ておくべき映画ということでですね、ホラーマニアだったりね、ホラー好きということであれば見ていない方はほとんどいないんではないかというか、まずいないんではないかなと思いますけども、まあ、ただね、1973年ということからするとですね、まあ、だいぶ時代がかってますのでね、若い世代だと、もしかすると見てない方もいらっしゃるかと思うんですけど、まあ、基本的にこのホラーブームですよね、オカルトブーム、まあその当時は、ホラーという言葉が一般的ではなくてですね、恐怖映画だとかね、まあ、場合によってはショック映画とかって言われてましたけど、まあオカルト映画というのがね、その当時一般的だったと思いますけど、オカルトということで、まあ、まさにね、霊媒師が出てくるような映画とかね、なんですかね、その超自然的なね、存在がこうクローズアップされるのがこのエクソシストですけども、まあこれはあれですよね、有名な12歳の少女にね、こう悪魔が取り付いたということで、この司祭ですよね、まあ、キリスト教のね、神父がね、基本的にと言いますかね、助けに来ると言いますかね、悪魔払いをやっていくという話なんですけども、まあ、ウィリアム・フリードキンの、まあ、代表作とも言えると思いますけどね、まあ、彼の作品で、まあ、フリードキンってね、すごくやっぱりこうダリオ・アルジェントと同じでこう完全主義者と言いますかね、すごくね、厳しいところもありますのでね、すごくこう大変だ、現場は大変だったという話聞きますけど、まあ、リンダ・ブレアとね、ジェイソン・ミラーがいい味出してましてね、あとはあれですよね、マックス・フォン・シドーですよね、ダリオ・アルジェントで言えばね、スリープレスにも、ローケージの役で出てましたけど、マックス・フォン・シドーもね、なかなかちょっと貫禄のあるね、神父の役をやってましたけど、まあ、こちらはですね、まあ、アカデミー脚色賞と音響賞というのを取ってですね、なかなかこのね、まあ、一過性のね、ホラーではなくて、まあ、それ堂々とね、まあ、そういったアカデミー賞の、まあ、作品賞とかね、そういったことでは当然ないんですけれども、まあ、賞を取ったということで、もう本当にこのエクソシスト以降ですよね、まあ、オーメンであったり、まあ、サスペリアなんかもですね、このエクソシストの延長線上ということで、もう歴史的に見るとですね、エクソシストというのがこう、ある意味、モダンホラーといいますかね、現代のホラーの礎を作ったといってもね、過言ではないかと思いますね。特にですね、エクソシストというのは怖がらせとかスプラッターとかというんではなくて、こうすごく正当派なんですよね。だから要するに怖がらせのシーンとかね、確かにこうエクソシストね、リンダ・ブレアがですね、こうバッとこう吐くシーンとかね、緑のものをね吐くシーンだとかね、首がギルッとこうね曲がってこう後ろを向くとかね、まあ、そういったショッキングなシーンもあるんですけれども、まあ、それではなくて、まあ、恐怖シーンではなくて、むしろそのなんていうか本当に悪魔エクソシストというかね、要するに悪魔が憑依したのかどうかということでですね、まあ、それはもう要するに本当にオカルトではなくて精神的な現象ではないかとかね、要するに精神病ではないかとか、そういったことにそういったところにすごくね考察をした上でのですね、まあ、悪魔払いの儀式に入っていくということで、まあ、そこがですねすごくこうかっちりできてるわけですよね。だからどちらかというとなんですかね、怖がらせるための怖がらせ、ホラー映画というよりもですね、まあ、あくまでもこの悪魔払いというものを一つの題材に捉えてですね、まあ、そういった形でのオカルトを作ってるということでね、すごく評価すべき作品で
ではないかなと思いますね。ですのでね、これは全ての、ホラー映画の基礎という形でね、見ていただいてもいいんではないかなと思います。あとですね、ちょっと面白いのがですね、ちょっとアルジェント研究会らしくですね、ちょっと、ダリオ・アルジェントの共通点みたいなお話をしておきたいと思いますけど、エクソシストの音楽ですよね。音楽というのは、なんですかね、テーマ曲ね、マイク・オールドフィールドね、チューブラベルズがこう使われてますけどね、あちらはですね、少なくともアルジェントのね、サスペリアパート2であるとか、サスペリアに影響を与えてるというのはもう紛れもない事実だと思いますよね。実際ですね、マイク・オールドフィールドのね、音楽がね、流行るというかね、ベストマッチしてからですね、ホラー映画業界でもですね、ああいう形のこうね、同じ旋律を繰り返すようなね、音楽が使われていくようになりました。サスペリアパート2も明らかにそうですよね。その後の、後で出てきますけど、ハロウィンなんかもね、同じような曲奏になってますのでね、そういった音楽面でもですね、革新的だったというふうに言えるかと思いますね。フリードキンはね、その後、恐怖の報酬でもですね、タンジェリンドリーム使ってますしですね、ああいった形の、要するに、音楽面でのですね、こう造形の深さといいますか、こだわりというのがね、すごくこう見られますよね。で、実際ですね、エクソシストの場合、最初の音楽なんですよね。音楽のとこは、チューブラベルズがね、できる前というのは、ラロシフリンですよね。ラロシフリンが音楽を書いていて、そこが、結局リジェクトされたということで使われなくてね、首といいますかね、ラロシフリンの曲が最初作っていたところは却下されて、こうね、別の音楽にこう変わっていったという、変遷があってですね、すごくね、フリードキンとラロシフリンがそこで仲違いしてしまって、こうね、こう疎遠になってしまったということなんですけど、これはですね、この音楽に対するこだわりというのはですね、サスペリアパート2ですね、ダリオ・アルジェントで言えばサスペリアパート2のもともとの音楽ですね、ジョルジョ・ガスリーニですよね。ジョルジョ・ガスリーニがサスペリアパート2の音楽を書いていてですね、その後こうなんていうかね、やっぱりこう気に入らなかったと言いますかね、こうベストフィットしていなかったのでですね、ダリオ・アルジェントはこうその後ですね、ジョルジョ・ガスリーニの音楽を少し残しつつですね、ゴブリンに変わっていたと。ゴブリンがこう全面的に音楽をね、手掛けていったというような流れがありますよね。その時にね、当然あれですよね、ジョルジョ・ガスリーニ自体はこうやっぱり憤慨するというかね、途中降板みたいな形になってるんでですね、すごくいい思いは当然してないわけですけれども、そんなような形でダリオ・アルジェントもですね、会心の一作といいますかね、こう自分にこうある意味ね、作家生命をかけたような作品というのは、音楽面でも妥協を許さなかったということで、ジョルジョ・ガスリーニからゴブリンへ変わっていたということですけど、まさにですね、これエクソシストの場合もですね、ラロシフリンがこうどちらかというとこうね、なんですかね、 未発表といいますかね、こうリジェクトされた曲ということで、現在ですね、CD とかね、音源は残ってますしね、聞くことはできると思いますけれども、どちらかというと甘ったるいテーマ曲だったりね、こうちょっとやっぱりこう旧来型の音だったりですね、なんかこうやっぱりこうおどろおどろしい曲だったりということで、やっぱりちょっとですね、あの曲だったらエクソシストそこまでね、ラロシフリンがそのまま続投していたらどうだったんだろうなという疑問がありますのでね、そんなところからするとですね、エクソシストの音楽ですね、音楽のところもやっぱりこうね、どちらかというとこのサスペリアだったりサスペリア2の音楽の使い方にですね、共通するところありますよね。ただですね、フリードキンの方はどちらかというとこの音楽をこう目いっぱい使うというかですね、生音とかですね、効果音といいますかね、この、生の音をこう重視するところはすごくね、重視して、ある意味控えめなね、音楽の使い方を、フリードキンはやってますけども、どちらかというとアルジェントはこうあれですよね、原音を消してもどちらかというと音楽をね、強調するような使い方してますんでね、その辺は若干音楽に対するアプローチって違うかもしれませんけれども、そんな形でですね、エクソシストね、すごくね、いい作品ですのでね、12本の中に挙げられているっていうのは、まさにね、当たり前だなという感じします。ということで、ちょっとエクソシストについてね、あんまりお話しするとこれそれだけで一本になってしまいますのでね、ちょっと他のところに進みたいと思いますけど、2本目がですね、これサスペリアなんですね。サスペリア、これもう言わずと知れたダリオ・アルジェントの1977年の方ですね。リメイクもされ、2018年にルカ・ガダニーノによるリメイクもされてますけれども、基礎としては77年のサスペリアというものがこのサイトに挙げられていました。ということは、これはもう紹介不要だと思いますけれどもね、魔女物の第一作ということで、なんですかね、映画界に対するこう衝撃といいますかね、こうやっぱりこう色彩のアプローチであるとかですね、表現方法に対してですね、こうものすごくアプローチ、斬新なものがあってですね、これはもうある意味映画、ホラー映画史を乗り換えた作品だったりね、するということを言ってもおかしくないかなと思います。ということで、サスペリアが入ってるということですね。で、アルジェント研究会チャンネルとしてはですね、これサスペリアがあるということをね、ちょっと強調しておきたいと思うんですけど、12本にですね、アルジェントの作品が1つ入ってるよということですね、ということです。で、あとですね、これはね、今回はこのぐらいに、サスペリアについては他のところでたくさん話してますので、このぐらいにしておきたいと思います。今回ちょっとね、エクソシストについてお話ししすぎましたけど、で、次がですね、3位ということで、シャイニングですね。これは1980年ということで、公開ということからすると、ダリオ・アルジェントの作品からすると、インフェルノが1980年でしたので、あの当時と同じぐらいという、ちょっと時代感覚で見ていただければいいんですけど、やっぱりスタンリー・キューブリックがですね、ホテルの、なんですかね、冬のホテルのですね、お話ですよね。で、スティーブン・キングの原作と
というかですね、原作は原作なんですけど、かなり大きく変わってますよね。改変されてると言いますか、まあ中身はね、ストーリー的にはそのものなんですけれども、かなりやっぱりこうスタンリー・キューブリック流のですね、まあ独特の映像美になってますよね。特に冒頭のシーンとかですね、まあ迷路の最後のね、迷路のシーンであるとか、中身に触れないようにお話しますけど、まあ、雪のシーンとかの当時のなんですかね、最先端のこうスティディカムですよね。こうなんですかね、カメラを揺らさないでこう移動撮影をするようなね、技術というのは、まあ当時この初めて見た時にこれすごいなとね、この空撮のところから始まるオープニングからしてもですね、ちょっと度肝を抜かれたと。その当時、今ねスタディカムって当たり前で、今はドローンなんていうのも当たり前になってますけど、それと初めて見た時ってやっぱりね、映画館でですね、オープニングを見た時っていうのはなんかこうすごくね、びっくりすると言いますかね、こんな滑らかにカメラって動くんだろうな、動くのかなみたいなねところがあってですね、これやっぱりすごいなと思いましたね。まあ当然中身についてもですね、まあこう撮影方法だけではなくてですね、中身についてもね、怖いというかこう本当にこう心理なんですかね、いわゆるこう物質的なね、こう人が殺されるとかですね、幽霊が出るとか、そういう怖さではなくてですね、やはりこのね、閉鎖された空間でですね、まあどうなっていくのかという、まあ心理的なねところの怖さというものがね、よく出ていたということと、まあやはりね、このキューブリックらしいね、全体的な演出というのが冴えていたということですよね。でそれが3番目、まあ本当にね、そうそうたるところがありましたけどね。で、次がですね、4番目に挙げられたのがこれ、ジェームス・ワンの資料館ですね。資料館といっても、なんですかね、映像資料館とかね、そうではなくて、資料の館ですよね、資料館というかね。まあこれはどちらかというと、なんていうかね、まあ実話タッチというかね、要するにこう、まあ、そういったものをということで、まあ本当に作り物という怖さではなくて、こうね、実際のあるようなものをこう描いていくという形のですね、実力ドキュメンタリー的なね、タッチもなきにしもあらずという形で撮られている作品でですね、まあこれは非常に怖いと言いますかね、近年、2000年代に入ってからの作品ではですね、やっぱりこう、2000年代以降の作品の中ではですね、やはりこう、12本に入れてもおかしくないんではないかなということで、まあこれもですね、ぜひね、ご覧いただければと思います。こちらはですね、資料館はこう、シリーズという形でですね、何作もね、その後作られてますのでね、やはり人気のほどというのがね、知れるかなと思います。ということですね。で、あと5番目、1999年でこれは、ブレアウィッチプロジェクトが入ってるんですね。まあどうなのかなって感じ、まあ、12本の中にブレイブウィッチプロジェクトってこうですかね、ホラー映画として決して出来がいいかというとね、私はちょっとね、なかなかこう疑問の余地もないわけではないわけですよね。ですけれども、やはりこの、なんですかね、モキュメンタリーって言うんですかね、ドキュメンタリータッチで撮っていて、こう、他のところですよね、例えばこう、インターネットだったりね、いろいろなところとのこう、タッグを組んだ形で、こう、映画を盛り上げていった宣伝方法とかね、特にこう、低予算で作ったにもかかわらず、大きなね、報酬を上げたというような売り方っていうものもありますしね、まあ、そんな形からすると、ブレアウィッチプロジェクトというのは、まあ、一つの、映画作りのやり方ですよね、こう、POV ですよね、特にね、要するにこう、視点がね、こう、カメラの視点をこう、ずっとカメラでこう、撮っていくというような視点で撮った映画ということでね、この後すごく流行りましたけどね、 POV がね、という形で、まあまあ、食人族とかね、そういったモキュメンタリーというか、まあ、疑似的なこう偽物的なね、あくまでも偽物のドキュメンタリータッチの映画っていうのは、まあ、食人族っていうのもありましたけど、まあ、まさにね、ブレアウィッチプロジェクトもそれに近いと言いますかね、ような形でですね、撮られた作品ですね。まあ、これがどうなのかなっていうかね、まあ、ホラーの中の傑作かというとね、まあ、好きな方いらっしゃると思いますけどね、まあ、すごくね、話題になったことでは、確かですしね、その後にこの同じような手法で撮られてるのがたくさん出ましたので、ある意味、このね、ホラー映画の中での転換点といいますかね、一つのね、方向性を示した作品とも言えますのでね、まあ、決して悪い映画ではないんですけれどもね、うまく入っていたと。それで6番目に挙げられていたのがこれサイコですね。これサイコ1960年の作品ということで、まあ、これはアルフレッド・ヒッチコックの傑作ですよね。これはもうだからもう上がってても当然というかな、むしろ逆に言うとホラーの中での頂点と言ってもいいようなね、まあエクソシストもそうですけど、どちらかというとこちら殺人シーンがあると言いますかね、こうオカルトではなくてですね、殺人とかそういう、まあ、いかにもサイコですよね、サイコということで、いうことでですね、まあ、ある意味撮影技法とかも含めてね、有名なシャワールームのシーンとかも含めてですね、やはりあとは起きて破りのなんていうかね、脚本構成っていうんでしょうかね、主人公とおぼしき人物が途中で交代するといいますかね、主人公が変わってしまうとか、まあ、そういう起きて破りのところも含めてですね、最高というのはこうやっぱりこうある意味ホラー映画のホラー映画といいますかね、恐怖映画サスペンス映画といいますかね、それでの金字塔的な作品ではないかなと思いますね。ということで、まあ、これ入っててもおかしくないというか、逆にこの最高がないとするとですね、これは12本と本当なのって感じが逆にしますので、当然入ってても 入るべき存在だと思いますけどね。まあちょっと白黒というかモノクロなのでね、古いっていう感じが否めないので、まあ、その辺はねちょっと若干こう若者といいますかね、若手の方にはこうなかなかね見るのが辛いということもね当然なりかねませんけれどもね、やはりこうなんかこうシャワールームのシーンなんかもね、すごく時間かけて短いシーンなんですけどね、これはすごく
古典的なね、まあ、本当にクラシックということで、ぜひね、見ていただ、見ていない、もう ほとんどですね、このチャンネルの、登録者の方はね、ほとんど見ていらっしゃると思うんですけどね、これはまあ、何度見てもね、学ぶべきところがあるなという作品ですのでね、まあ、最高ということで、まあ、これ6位といいますか、6番目に挙げられてました。これ、純不動だと思いますのでね、どこがいいってわけではないんですけども、6本目に最高が挙げられていたということになります。はい。で、あとはですね、7番目以降、結構は、新しい作品も入ってきますけど、7番目がヘレディタリーですね、承継という作品ですが、2018年、まあ、比較的は新しい作品ですね。まあ、これもですね、アリアスター監督というのはね、なんかやっぱ新しい、ミッドサマーもそうなんですけども、新しいこう才能といいますかね、ついに出てきたかなっていう感じでね、久々にこうなんですかね、ホラー映画の本格的なね、才能がこう、花開いたなって感じのする作品でしたよね、ヘレディタリーね。まあ、こちらもなんですかね、本当にこう純粋な怖がらせとかね、殺人が出てくるとかっていうところからと、ダルジェントの映画とはもう全然違いますけどね、ちょっと独特の世界観といいますかね、そんなところがやっぱりこう受けるといいますかね、まあ、こういった傾向というのが最近はね出てきてるんだなという形でこうやっぱりこう全く新しさって、まあ、それほど新しいってわけでは、まあ、典型的なね、なんですかね、ホラーの常套手段ではあるんですけれども、なかなかねこの辺がすごくね良かったと思いますのでね、7番目、まあ、新しいところを、もうフォローするということでヘレディタリーもね、当然入っててもおかしくないかなと思います。はい。ということで8番目の作品がこれハロウィンになります。これ1978年ですからね、ちょうどサスペリアとかね、の後ぐらいということで、まあ、ハロウィンはね、ジョン・カーペンターのね、これ、まあ、代表作という、まあ、ジョン・カーペンターの代表作なんでしょうかね、幽霊からの物体 X とかね、いうのもありますしね、やっぱりハロウィンの知名度っていうかね、いうのがあるかと思いますけど、まあ、このハロウィンはね、ずっとね、こう、なんつうかね、シリーズ化されてましたね、ハロウィン2とかハロウィン3ね。で、まあ、いろいろあります。で、まあ、近年にね、新しい映画ができていたりということで、まあ、リメイクもね、されていたということですね。デビッド・ゴードン・グリーン監督がね、まあ、リメイクをするということ、まあ、ゴードン・グリーンって確かあれですよね、確かサスペリアも最初、リメイクの時にですね、デビッド・ゴードン・グリーン監督がやるとかって言ってですね、最近はこれエクソシストですね、エクソシストのリメイク、デビッド・ゴードン・グリーン監督によるリメイクがなされるんではないかというような、ね、話がこう現れては消えしてますけどね、まあ、そんなことからするとね、サスペリアとハロウィンとエクソシストというね、こうすごくなんですかね、ホラーの名作に関してこうね、リメイクをする監督というイメージがね、私はちょっと多いんですけどね、まあなんですかね、逆に言うとこうリメイクね、サスペリアのリメイクとかハロウィンのリメイクでもエクソシストのリメイクでもね、実際こう監督をやろうと思うとね、やっぱりちょっとビビると言いますかね、こう大元がこう傑作ゆえにですね、ちょっとこう怖いなって感じがね、こうどっちみち叩かれる可能性ってありますよね、批判されますよね。で、実際サスペリアのね、ルカ・ガダニーノもサスペリアをね撮った後ってこう受け入れられてる人は受け入れられるんですけど、やっぱりこう批判されるというかね、すごくアンチはね増えるわけですけども、まあ、デビッド・ゴードン・グリーンね、エクソシストの例えばね、あれですよね、リメイクやったらサスペリアのリメイクやったりハロウィンのリメイクやったりして叩かれるという、まあ、リスクは当然あるわけですけどね、まあ、ちょっとね、その辺は勇敢な方なんだななんてね、ちょっと思いますけどね、いうことで、まあ、ハロウィンはね、そんな形で、まあ、リメイクがね、なされてますけれども、音楽なんかもですね、これはやっぱりこう、サスペリアの影響だったりね、そう、サスペリア、特にパート2ですかね、サスペリアパート2の影響を受けているというね、1975年ですからね、受けているということをお話し、実際ありますけどね、まあ、音楽家としてもね、最近活動されているというか、昔から活動されてますけどね、ハロウィンの作曲もですね、音楽の才能もね、すごくね、自分自身がやるということで、なかなかね、この辺はだからホラーの監督ってね、こうエクソシストのフリードキもそうですし、音楽に対するすごくね、こだわりありますしね、アルジェントは ともかくね、こだわりありますしね、ジョン・カーペーターは自分自身でね、本当に実際シンセサイザーを駆使してですね、音楽作るということで、すごくこの辺ね、音楽面でも造形の深い監督というのがね、すごく顕著だなと思いますね。はい。ということで、まあ、8位はハロウィンということで、まあ、これも外せないね感じですよね。で、9番目がですね、ローズマリーの赤ちゃん、1968年ということで、ちょっとね古典的な形になりますけども、まあロマン・ポランスキーの監督作品ですよね。まあ、こちらもね、まあ、なんですかね、どちらかというと、この殺人というよりも、こう、なんですかね、悪魔というかね、その、オカルト的なね、お話になってきますけども、まあ、こんなような作品。まあ、これも、ローズマリーの赤ちゃんも、こう、音楽なんかもね、すごく、なんですかね、その、ムード上げてますしね、これもやっぱりホラーといいますかね、こういう、ホラーの典型ではないかなということで、まあ、これも外せないかなということで、まあ、なんつうかね、ローズマリーの赤ちゃんという名前はね、ちょっと古いことは古いんでですね、ご覧になってない方もね、比較的最近分かっては、
増えてるんではないかなと思いますけどね、ぜひねこちらもご覧いただければと思います。はい、ということで、で10番目に挙げられてたのがですね、バーバドッグ暗闇の魔物という作品、これ2014年の作品なんですけども、これはどうでしょうかね。日本だとそれほど話題になってたかというとね、それほどあんまり、当然ねこれ暗闇の魔物ということで、放題もついてますしね、実際公開もされてますしね、見ることはできるんですけれども、ちょっとあれかな、全体のフィルムグラフィーからするとこう、なんすかね、ブラジルらしさといいますかね、いう感じはしますけど、日本でね、日本とかアメリカでこれ入れていいのかな、入るかなというのはちょっと少しね番外編みたいな感じはしますね。ジェニファー・ケネット監督のバーバドッグということでね、これもなんすかね、童謡というかね、本を読んでいくような話ですのでね、すごくムードのねある作品で、怖いことは怖いわけですけどね、このような作品も上がっているということで、ぜひねこれもちょっとやっぱりこう感性というかね、日本ではそんなに受け入れられなかったのかもしれませんけどね、作品としてはね決して悪くないと言いますか、むしろいいと思いますしね、私も嫌いな作品ではないんでね、ぜひご覧いただければと思います。はい、であとですね、11、12ということでありますけど、11番目が、ゲットアウト、2017年の作品ですね、ジョーダン・ピール監督ということで、これも本当にこれもね、アリアスターと並んでですね、ジョーダン・ピールもね、やはりこう、新しい才能っていうんですかね、この辺でやっぱりこうね、やっぱりこうホラーに特化した監督といいますかね、出てきたということで、特にね、ゲットアウトというのはこう人種問題ですね、白人とか黒人のね問題がこうはらんできてですね、そういったところも入っていて、そこがクローズアップされがちですけども、決してですね別にその、なんですかね、人種問題を真っ向から捉えたというよりもね、そこを題材にした怖さというのがね当然出てきますし、結構ね社会的な問題もこうはらむような形でのホラーという形になってますのでね、すごくね評価もすごく高いですし、実際これ見ていてね面白いと言いますかね、すごくある意味ですごく衝撃を受けるような、ね、作品ですのでね、2017年という、これはもう新しいね最近の作品ですのでね、映画館で見なくてもね、何かね DVD だったり映像配信ですね、映画配信サイト等でですねまだ全然見ることができますのでね、ぜひこの辺もフォローしておいていただければと思いますね。こちらも多くの方はねもうご覧になってると思いますけども、ちょっとネタバレしちゃうといけないんで、この新しい作品はねなかなかこう話をね控えめにしたいと思いますけど、ゲットアウトねぜひご覧いただきたいと思います。あと12番目に上がってるのがですね、これウィッチ、2015年の作品ですね、ロバート・エガーズ監督ということで、こちらは何ていうんですかね、心理的な怖さといいますかね、こういう形もありますしですね、実際怖いと言いますか、魔女というね名前、ウィッチということでね、魔女という話ですけれども、こちらも何ですかね、こう12本ということだとすると、ちょっと若干この辺のね、やっぱすごくこう歴史で残る作品の中からすると、この辺ウィッチとかババドクね、どこまでこうね上に入れたらいいんだろうかなって感じしますけど、最近作とかね、ここ2010年代以降の作品という形からするとですね、ウィッチが入っててもおかしくないのかなという感じがしますのでね、こちらについてもですね、ちょっとゾッとする怖さみたいなものがねありますので、ぜひねフォローしていただければと思います。ということで、ちょっとブラジルのこれサイトなので、ブラジルの感性といいますかね、いうところもあんまりあるかなという感じしますけど、このような形でですね、12本挙げられてましたのでですね、ちょっとご覧になってないものがあればですね、ぜひねこの時間のある時にでもですねフォローしておいていただければいいかなと思います。はい、ということでですね、ホラーの基礎というタイトルで、本当にホラーの基礎になったかどうかって分かりませんけど、ちょっととりあえず押さえておきたい作品ということでですね、今回ご紹介させていただきました。ちょっとアルジェントというよりもね、全体的にですね、知って見たことがなければちょっと見てみようとかね、そんな形で、全部見てるいらっしゃる方が結構多いと思うんですけどね、それぞれ の知られざる感想とかをねコメント残しておいていただければと思います。はい、ということでね、今回はこれで終わりにしたいと思います。ありがとうございました。